कोलंबिया के अंदर चला गया था। तो उधर कोल्ड ड्रिंक्स चॉकलेट आइसक्रीम तभी उसका आई थिंक ज़्यादा था।
ガチすっぴんですいませんちょっと今寒くなってきたので早々にテントに入りました。結構風が強くなってきて、今日はこの後朝から雨が降る予定らしいです。覚悟の上なのでそれはそれで大丈夫です。じゃあもうちょっと飲んで寝ます。いやまだ寝ない。